そうですね、やっぱり僕も小さい幼い頃からいろんな作品を見ていっぱいこう夢を与えてくれるというか、まあ僕の両親もディズニーすごく好きで、幼い頃からパークの方に遊びに行ったりとかもしてましたし、ディズニー映画もよく見てましたし、一番最初は、まだ、6歳とかだったので、その当時は一番最初の作品は劇場で見たのがちょっと記憶が定かじゃないんですけど、でもずっと見てきましたね。まあ自分がこの役者の仕事を始める前からいろんな作品で、まあ見ていた存在ですし、まあ自分がこう役者というこうお仕事をするようになってからは、またこう憧れというかこう尊敬というか、まあなんかこう唯一無二の存在感というか、まあジャック・スパロウに関してもそうですけど、やっぱり役、ジョニー・デップにしかこうやれない、そう思わせるような役者さんじゃないかなと思ってます。そうですね、まあ普段の芝居の現場とはまた勝手が違うので、なかなか最初はまあ戸惑いもあったんですけど、とにかくこうパイレーツの世界に入れるということを楽しみながら演じましたね。そうですね、事前にまあ何回も何回もその映画の方を見まして、まあキャラクターとか映画全体のそのテーマとか、セリフのニュアンスとか、そういうものをしっかりと練習というか見る時間、考える時間をいただいたので、まあ割とこう当日はスムーズに、一日中まあこもってやってましたけど、とにかく最初から最後までこう息つく暇がないぐらいこう迫力のあるシーンが続きますし、アクション、そしてまあ音楽、本当に壮大なスケールで描かれてますし、今回は、まあ、最強の敵サラザールという、海の死神とジャックとの戦い、まあそれに加えて、まあ僕が声を担当させていただいたヘンリーはお父さんのウィル・ターナーを救いたいという思いで旅に出るので、エンターテインメントとしてももちろん親子愛とかそういう絆とか、そういう人間ドラマも描かれているので、絶対に楽しんでいただける作品だと思ってますので、ぜひご覧いただけたら。